作戦区域に到着しました。これより戦闘を開始します。参ります。そこです。見切った。準備万端です。行きます。じゃあもらった。じゃあお願い、当たって。じゃあ行きます。隙あり。大型バイス反応が接近中。じゃあ排除してください。もらった。じゃあそこです。じゃあ抑えた。隙あり。じゃあターゲットの機能以上を検知。隙あり。もらった。行きます。じゃあそこです。さあ覚悟なさい。そこです。抑えた。抑えた。隙あり。隙あり。ターゲットの機能以上を検知。じゃあもらった。行きます。すべてのバイス反応の消滅を確認。さすがです。敵の増援を確認。すみません。排除してください。あとは頼みます。いくよみなぎってきた。必殺全力 520% だ。そりゃそりゃ。うんがみなぎってきた。ダダダダダ。必殺全力 520% だ。わあダダダダダ。みなぎってきた。大型バイスの質量反応を検知。ふんはん排除してください。そりゃそりゃ。
ドドン。前に力を貸してけろ。ここで決めてやる。ほいうわっうわっどうほいそっちゃ大型バイスの質量反応を検知。で排除してください。だうわうわ前に力を貸してけろ。だどうわだうわどどだだほいそっちゃドドン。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 うららここで決めてやる。すべてのバイス反応の消滅を確認。さすがです。まあこんなもんだ。